はようございます。おはようございます。恒例のやたら遠い一服場からスタートですよ。今日は北の方に攻めたいと思います。あ、ついにノースショアに。わかんないけどまだ決まってないけど、やっとなんか北じゃねえかなっていう。もう非常事態宣言も解除したのかね。わかんないけど、でも店は開いてるもん。ゴーンって書いてあるもんね。レッゴーン、かっこいいね。ちょっとその新聞とか見てほしいね。よく落ちてたんだよな、レンコーンって。ほんとね、ちょっと調子狂わされましたんでね。いよいよじゃあ我々のハワイ始まるってことで、はい、よろしくお願いしますよ。渓流の散策からスタート。はい、さあいよいよ釣りが近づいてきたんで準備。 MX55 あったあった、短めのグリップで。6話は準備できんじゃねえかな。まあ使うのは1、2個だと思うけど、悔いを残したくないじゃん。ねえ、こんなにコンパクトに持ってけんだから。そんだけちっちゃいけど、うん、同じサイズだよ。渓流ベイトフィネスとまあ6フィートぐらいのと、それがそうか、渓流一番左。これは一昨年使ってる。これ台湾の今の左が一番左が、まあ、この2本はあの去年渓流でやった。あ、去年はほとんどこれで、まああの冒頭でレイクウィルソンでピーコック狙う時もそれ、まあ、片方先行とか、まあ、野良ネズミとか引っかかんない系のやつで、片方はこれで釣りたいなルアー、まあ、プラグとか用、まあ、こういう野良さんとかその他いろいろで、あと海のぶっ込みに組める強めの、まだこんだけ組んでもまだこんだけ差はあるからね。山盛りっすよ。足あるか。グリップはそこら辺と、グリップはまだまだね。いや、もう、うん、いっぱいある。あと、まあ、船釣りするかもしんなかったら、船釣り用にこうロンググリップとかね、スタンバイしてきたんだけど、まあ、ちょっと今回使えるかわかんないけど、台風のあれで悔いは残したくないやん。ルアー、ルアー、ルアー、こんなもんかな。よし、準備 OK。
し、さあさあトロピカルストーム後の水辺。おお、流れはちょっとあるけど行けそうかな。どうかな、渓流攻め。まずは足場のそんなに怖くないところからエントリよっしゃ来た来たよ。おお、はーい、ハワイ一匹目はライザーベイトちょこちょこ動かしたらできましたよ。こんなね、でグラビアスのハイギアモデルにモンスターキスのこんなセットで、はーい、でパトロピカルストームの後だったけど濁流になってるけどどうにか連れてくれるみたいです。ねえ、サイズは小ぶりだけどね、嬉しいね。じゃあ東ます。こんな感じでいろいろやってみたいと思います。この岩の裏とかで食ってきたけど、うわぁ、ガチぶりだ。はい、スモールマウスフィッシュ。ああ、こんぐらいのスモールマウスバス。 Really? Oh, there, there, there. Really? Wow. ピピピピピ。 Right there. バイト。 What do you use for bait? What's the next one?この人はパワフルだな。裸足だよ。
頑張って、先は長いぞ。メアリーフジャングルね。行った。昔滑落した記憶のある。そこだな。いや、しかも雨がすごい。ライザーベイトね、渓流スモールもこんな感じね。雨もすごくなってきましたが、釣れるんでやめられません。おお、ベイトフィレッツ、やっけー。ジャングル大変な雨になってきましたよ。カメラ壊れちゃいそうです。ルアーはドライブクロー、まあ後でジャックはし、じゃあ逃がしましょう。ちなみにダブルヒットです。いいえ、ハワイ釣れてます。じゃあありがとう。